ぱ夜空は夏かもな。いやどうだろう、冬のが空澄んでるのかな。冬のが景色綺麗かもしれないね。まあでも俺は焚き火すんなら冬だな。冬。夏は焚き火なんかできない。暑いから暑すぎて。確かに焚き火どころじゃねえ。サウナサウナ